皆さんこんにちは、アビチュです。ヤフー、2月25日に、久しぶりにヤフー、2年近くぶりにヤフーショッピングで買い物してみたんですけど、なんと新商品のプラレを買ったんで、紹介していきたいと思います。それこそ、じゃじゃじゃーん。TS12 のプラレール検知と、機関車トーマス、さあ冒険へ出かけようワクワク情景キットを買いました。検知がですね、1847円で、上級キットが、3078円で4925円で送料680円の3で T ポイント32ポイント使ってクーポン利用分がなんと1800円で3773円で買いました。超お得買いをしちゃいました。いや本当よかったですね。まあ最初はビッグカメラで買おうかなと思ったんですけど、なんとヤフーショッピングの港模型ヤフーテっていうところで買いましたね。なんと1800円クーポンがあるなって本当、まあこれと合わせて1800ポイントは、まあこれはもう絶対買うでしょうと思って買っちゃいましたね。はい、ケンジ。全体的に見るとこんな感じですね。TS12 だと、今までは TS12 のプラレールロージーでしたけど、ロージーがなんと廃盤になってしまいましたね。はい、ケンジこんな感じになっております。ケンジ日本からやってきたシルバーボディの超特急、最先端の電気エンジンで自身のスピードは世界一、去年機関車トーマスおいでよ未来の発明賞で、まあ、ゼロ系新幹線をモデルにしたケンジが、登場しましたね。こんな感じになっております。なんと2スピードモーターですね。2スピードモーターは流線型トーマスとシューティングスターゴードン以来の登場です、ね、なんと結構細かいこと書いてあるんですね。正常したコイルと変形したコイル、いやーこれめちゃくちゃ細かいですね。なんとパッケージも変わってますね。早速ですね、開けていきましょう。いやまさかね、ケンジが単品化するなんて、いや僕も嬉しかったし、多分みんなにとっても嬉しかったと思いますね。じゃじゃじゃ、ケンジこんな感じになっております。はい、プラレールケンジ全体的に見るとこんな感じで、あとケンジは今度ちゃんと穴が開いてますね。いやー、去年買ったケンジと比べるとこんな感じになっておりますね。なんと、追いかけっこセットではケンジは窓が、くり抜かれておりません、まあ、前以外、まあ、横がくり抜かれてなくて、ただ色で塗られていましたね。まあ、去年は僕はまあパンタグラフ、まあ、黒に書いてます。まあ、ケンジのパンタグラフは黒なんでね。まあ、それ以外はまあほとんど変わりはないと思いますね。まあ、これちょっと去年改造したやつ、モーターを改造したやつ。まあ、それ以外は特に変わりはなさそうですね。多分みんな待ってたと思います。ケンジの中間車、ケンジ専用の客車はこんな感じになっておりますね。いやーなんかこれもこれですごいいい作りだなっていうふうに思いますね。はい、そんな感じです。そして次に、さあ冒険に出かけよう情景キットを開けていきたいと思います。このねテープの剥がれやすさが本当いいですね。おおすげえ、中すごいですね。こんな感じになっております。
なんと、2017年にバッカンバシとあと2019年ではラップフォードステーションが出てましたね。はい、これが、遊びガイドです。こんな感じになっておりますね。トーマスベーシックセット、ドキドキマウンテンデラックス、グラグラ吊り橋、組み替えアクション、はじめを組み替え簡単レールですね。あとスチーム22シーズン以来のスチームチーム、はい、こんな感じになっておりますね。いやー、なんかこれ見るとすごいなんか面白いなというふうに感じちゃいますね。おー、すげーすげーな。はい、チキンの箱を出すとこんな感じになっておりますね。いや、なんかすごい豪華な感じがします。なんとちゃんとレールも入ってましたね。いや、これはちょっと結構豪華すぎますね。で、バッタン橋にちょっと待って、ちょっとシール貼ったの。いや、まずここから貼れちゃおう。バッタン橋を貼れて、バッタン橋はめるとこんな感じになっております。これビカーズタウンの橋です、橋ですね。はい、まあこんな感じにシール貼りました。こういう風に車両が通るとバッタンってなると、こんな感じの、まあイルカとボールのイメージが、まあ、イルカと魚ですね。結構可愛い感じがしますね。で、そして次にね、ナップフォード駅、こんな感じになっておりますね。あと今回ナップフォード駅、色がなんと色が変わりましたね。まあ、あの2019年に発売された、まあ、地球丸ごとセットの仕様となっております。それ以外は変わりはなさそうですね。そして、踏切こんな感じ、トーマスの踏切こんな感じになっておりますね。いや、なんかトーマスの踏み切りといったら、なんか色がすごいオリジナリティな感じがしますね。そして1分の4レールこんな感じになっておりますね。で、この出っ張ってる部分と、凹んでる部分で、各1本ずつです。そんな感じです。シール貼ってレイアウト作って走らせていきたいと思います。レイコー、レイアウトがこんな感じにできました。チャージコーマスグラグラ吊り橋セットの組み合わせにしました。ナップフォード駅、ビカーズタウン橋、そして踏切にトーマスの踏切ですね。早速ですから拳銃発射していきたいと思います。ちょっとワンスピード、多分これ最初から2スピードになってる。1スピード、1
だったら結構普通な感じがします。そして普通スピードを行います。冒険で今日ワクワク情景キットとプラレールケンジいかがでしょうか。やはり感想としてはですね、この2つが同時に新発売したのがとても嬉しいし、特にケンジが単品化したのが本当に嬉しかったですね。はい、プラレールケンジとさあ冒険で今日ワクワク情景キットいかがでしょうか。やはり感想としてはやはりこの2つが、まあ、同時発売のもあり、やっぱりケンジが単品化されたのがとても本当に嬉しかったです。皆さんもぜひ、この新商品の買って遊んでみてはいかがでしょうか。ご視聴ありがとうございました。バイ。